5時20分になりました。再び関西テレビのスタジオから夕方ライブワンダーをお送りします。5時台は特集からです。サッカーの J リーグガンバ大阪で活躍した選手が現役を引退した後、東南アジアの才能あふれる子どもたちを J リーガーに育てようと活動しています。いつかはこのピッチに才能を見出され、タイから大阪にやってきた3人の少年。ここでパス出して終わりじゃなくて、パス出したら詰めろ。将来日本のライバルになるような選手を育てようとする元 J リーガーの思いとは。ワンダー、ワンダー。木場正夫さん、 J リーグのガンバ大阪でキャプテンを務めた元選手です。木場さんが待っていたのはタイからやってきた3人の少年。ガンバ大阪の育成組織であるアカデミーに1週間短期留学します。海外に来るのは初めてってところもいるので、はい、まあ、多分ちょっと不安も、ね、あると思うので、まあ、しっかりサポートして、はい、思ってます。ガンバ大阪などで18年間にわたり活躍した木場さん、現役の最後はタイの国内リーグでもプレーをしました。そこで募った思いが、東南アジアの子どもたちを J リーガーに育てたい。木場さんは4年前に大阪で団体を作り活動を始めました。はい、よくいらっしゃいました。まあ、昔日本がそうだったように、うん、あまりこう海外での経験がないので、ね、まあ、もそういう経験を積ましてあげることで、うん、こう実力的にも伸びてくると思うので、うん、はい、まあ、今日は今回こうやって頑張って機会を与えて本当に感謝しかないんですけども。来日本の心境は何ですか？ちょっと痛い点々ถ้าได้มาแข่งที่สนามใหม่รู้สึกไงบ้างถ้าได้มาแข่งในอนาคตเงี้ยครับเป็นเกียรติ FIFA 国際サッカー連盟が発表するランキングではタイは世界142位と、その実力は日本に遠く及びません。しかし木場さんが去年バンコクで開いた14歳以下の国際大会では、タイのチームが日本のクラブチームをことごとく破るなど、若い世代がめきめきと力をつけています。今回来日した3人はこの大会で木場さんが素質に目をつけた選手です。ここでパス出して終わりじゃなくて、パス出したら詰めろ。将来日本のライバルとなるかもしれない選手をなぜ育てるのか。木場さんはそれが日本サッカー界の発展につながると考えています。まあ、日本代表は簡単にアジアを勝ち抜くようなレベルになってしまうと、実際にワールドカップ本戦に行った時にアジアのチームが勝てないと思うんですよね。でもアジアの中ですごい厳しい戦いをすることによって、本当にこうワールドカップ行った時に、勝てるようなチームが出てくるんじゃないのかなと思ってます。日本の子どもたちとの初めての練習。フォワードのポン君は中学3年、タイから国外に出るのは初めてです。環境も練習の内容も普段と違います。ポン君、パスをもらえません。言葉の壁にもぶつかります。
ยังไม่เข้าใจเรารูปแบบของเรากับของเขามันคนละอย่างกันยังไงแบบคำพูดหรือว่าอะไรอย่างงี้รูปแบบการส่งบอลอะไรเงี้ยการวิ่งรอ寮を訪ねてみると日本語の勉強をしていました。おはようございます。เรียนมอต้นนะไปหาอลิกาโตยไปหาสาวสาวญี่ปุ่นนะสกินายโยสกินายโยเดือดคืนนี้อะไรละสกินายโยผมมาผมมาキバさんの活動に賛同し支援する企業もあります。社長の提案で急遽用意された森下仁丹一押しの青汁。ポン君たちの反応は？とても美味しく飲んだということで、それにしましょう。ちょっぴり苦い経験も3人にとっては緊張を解くひとときになったようです。木場さん、3人を大阪観光に連れて行きました。修学旅行に来ていた女子中学生に大人気。大阪名物たこ焼きも初めての体験です。おいしい。たこ焼き、たこ焼き、たこ焼き。少しずつ日本の環境にも慣れてきたようです。試合を翌日に控えた練習。ポン君、徐々に本来の力を発揮し始めます。しなやかな動きとディフェンダーを置き去りにするスピードはガンバの首脳陣を驚かせました。必要とされるのはポンみたいなストライカータイプのフォワードだったり、ちょっと特徴的に外国人として呼ばれるんやったり、なるほどっていう気もするし、将来本当プロとかでやる可能性十分あるんじゃないですか。ちょっとうちフォワードおらんから欲しいなと思いながら見とったんです。スターティングメンバーに選ばれたポン君。対戦相手は強豪ヴィッセル神戸です。言葉が通じなくてもゴールを目指すのは一緒。自信が結果につながります。レベルが高くて一つのプレーにもなんかボールに対する執着心みたいなのがあってちょっとタイムを侮れないです。やってくれました。まあ昨日今日が大事なんだよって言ってしっかり結果出してくれたんで良かったです。やりたい。J リーグの試合が行われるピッチに3人の姿がありました。選手の動き、スタジアムの熱気、 J リーグの魅力を肌で感じたようです。試合が終わった後、木場さんの粋な計らいが、ポン君の憧れの遠藤選手と話す機会を作ってくれました。喋れるんですか？全然。
出すときは何を考えて出してますか。敵、味方の動きはもちろんなんですけど、敵の位置を確認することが非常に大事だと思います。最高の形で短い留学生活が終わりました。ดีใจดีใจรู้เลยชื่นใจอยากจะเล่นเจลีกอย่างนี้ไหมได้とまず最初のきっかけなので、これをいかに続けて、で次のステップに行けるかっていうところが、まあ次の課題だと思っているので、まあ僕の大きな夢は東南アジアの選手を、まあ J リーグのこのピッチでプレーさせるってことなので。東南アジアから J リーガーを、彼らがその夢を叶え、いつの日か日本の脅威になるかもしれません。はそのランキング的にはタイよりも日本が圧倒的に上位なんですけど、このポン君たちのあのキラキした眼差しを見ていると、あの子たちがこう大人になった頃は脅威になるんだろうなという感じしますよね。そうですね。そりゃサッカーってチームなので、たくさんの人間が上手くならなきゃいけないんですけど、でもたった一人でもこういった遠藤さんにお会いした時のああいうような顔、あのモチベーションの維持って大事ですから、そういう意味では木場さんのやられてることって素敵ですよね。木場さんのように、あの自分が現役の引退した後のセカンドキャリアという意味でも、後進の育成というのはよく皆さん考えられることなんでしょうか。はい、あの日本の指導だけでなく、海外の実績を積むことで結果的に日本で指導する上でもとてもいい価値のものになりますから、もういい経験だと思います。